せっかく会えたんだし、一緒に帰ろっか。それじゃあ、これからよろしくね。また一緒に桜、見れるといいね。君とこうして見上げる月は、本当に綺麗だね。雪は逃げないけど、ゴルシちゃんは逃げちゃうかもよ。捕まえてみて。夜は冷えるから、あったかくして寝ろよ。もう遅い。一人で待ってるの寂しかったんだから。でも仕事遅くまで頑張ってたんだよな。お疲れ様。